今回はですね、6月16日の睡蓮農園のね様子を見ていきたいと思います。めちゃめちゃでかくなってきましたね。この一点視界として購入したけど一点視界じゃなかったね。ハウスですね。まあ開花したらね正体を、公開していきたいと思います。でこちらが太陽気ですね。この時期になってきますとね、ハスもスイレンもねめちゃめちゃ咲いてきましてですね、ほんとね、スイレンハスシーズン本番ということでめちゃめちゃね今回もいっぱい咲いてますので、ぜひぜひね動画最後まで見てってください。これはあれですね、白雪姫かな、咲きそうですね。そろそろ、小型のね白のハスになってます。ほんとね、いろいろ今季初開花のもあったりなかったりすると思いますので、ぜひぜひ最後まで見ていってください。こちらがねめちゃめちゃちっちゃくね可愛く咲いてますね。姫スイレンですね。姫スイレンの、ピグマエアルプラだったかな、ルプラですね。ピグマエアルプラっていうね姫スイレンですね。可愛いですね。めちゃめちゃちっちゃいです。レイディケリライラセアよりねなんかちっちゃい感じですね。でこっちがグラッドストーンだったかな、確かグラッドストーンだったと思います。こちらもね独特なね赤色でね綺麗ですよね。このちょっと白っぽいのも、白っぽいっていうかまあ花弁のね外側が一番白っぽくてねグラデーションが綺麗です。でこちらがですね今季初開花かな、今季初導入したスイレン、ジャッカファンですね。これねめっちゃ綺麗ですよね。八重咲きでこのピンクドーンみたいに斑が入って咲く感じですね。で薄いピンク色って感じですね。八重咲きでめっちゃ綺麗です。で奥に咲いてるのがジャッカフォンですね。ジャッカフォンの方が濃いピンク色ですね。ジャッカファンが薄いピンク色って感じですかね。見てくださいよこの八重咲き、ピンクドーンの八重咲きバージョンみたいな感じですかね、イメージ的に。いやめっちゃ綺麗ですよね。でここにねサファイアの一群がいましてですね、このねジャッカファンとサファイアが見たかったんですよ。どうですかこのピンクと青のコントラスト、いやめちゃめちゃ綺麗ですよね。ジャッカファンとサファイアですね。いやめちゃめちゃ綺麗です。いやいいシーズンになってきましたね。ジャッカファンがですねこうキメラ咲きみたいなね感じの開花もねしますので、またねキメラ咲きも見れたらいいなと思いますが、これもね結構手前の方白いラインが入ってますよね。一部がなんで白っぽくなって、まあ他はまあピンクっぽい感じになってますね。いやー綺麗ですね。サファイアもね出てきて餌をめっちゃ食べてます。葉っぱもね結構独特で、出始めの葉っぱね模様があったりしてきてめっちゃ綺麗ですね。でもねこの八重咲きがすごいですよね。花弁数がめちゃめちゃ多いです。ボリュームもね、なかなかあってねめちゃめちゃ綺麗です。比較的ね新しい品種ですよね。ジャッカファンです。綺麗ですね。でお隣が、まあ姉妹っていうか兄弟みたいな感じで、ジャッカフォンですね。フォンです。 iPhone のフォンですね。こっちの方が濃いピンクなんですよね。ジャッカフォンの方が、こちらもね綺麗ですね。八重咲きで、綺麗で、こっちの方が濃いピンクって感じですね。こっちもねキメラ咲きとかするんですけど、これもね何回か咲いてるんですけど、ですね知り合いの方にお伺いしたら、やっぱね早起きスイレンらしいんですよね。結構ね朝8時とか、9時とか、下手したらね7時ぐらいから綺麗に開いてるって感じで、自分がね農園来る頃にはね結構閉じてるパターンが多くてですね、なかなかね、お目にかかれなかったんですよね。ちょっとねなんでこれからは早起きしてこようかなとも思います。このジャッカファンからのジャッカフォンどうですか。まだね本当は多分ねジャッカフォンがねもっとピークが濃くなるはずだと思うんですけど、自分の育て方があれなのか、まだちょっとね多分気温が上がってくればもっとピンクが、ジャッカフォンの方ですね、こっちはファンですけど濃くなってきて、もっとねはっきりこっちのフォンとファンのね違いが分かると思うんですけど、結構ねやっぱねスイレン環境によって色合いとかね花形変わってきますので、そこら辺がちょっとまだうんって感じですかね。今後に期待ですね。こっちのジャッカフォンがもっとね濃くなってくると思うんで、その辺をね、楽しみしていきたいと思います。今回はねほんと綺麗でしたね。ここは姫スイレンコーナーでいっぱい咲いてきてますね。これは多分これがリトルスーだったかな、あ違うライラシャですね、ライラシャでした。
ちょっとね濃ゆいピンクって感じですね。こっちもライラシャですね。可愛いですね、ちっちゃくて。でこっちが多分レイディケリーライラセアとかレイディケリーロゼアとかそっち系ですね。この辺がね姫水蓮がね全然自分も分かんないんですよね。でもねいっぱい咲いてくれてますね、ちっちゃいのが、可愛いですね。でこちらがカロニアナニュエラなんですけど、ちょっとね半開きですね。こっちがなんかうまく開いてね、つぼみもねまだ2つ3つぐらいあってね、ほんとね花上がりいいですね。カロニアナニュエラめっちゃでかくなりますけどね。でこちらが多分前の動画でも紹介したピンクシーズーですね。ちっちゃいポットで咲いたピンクシーズーがちょっとねもう終わりかけぐらいの感じでしたね。でそしてこちらがサイアムニンフですね。いやー相変わらずねこのカップ咲きが可愛いですね。これはねなんかアザミウマにやられず綺麗に咲いてますね。いやーめちゃめちゃ綺麗に咲いてます、可愛いですね。ニンフはねほんとねこのカップ咲きが丸々してて、可愛いですよね。いい感じに咲いてくれてます。これぞねニンフって感じの花ですよね。結構ね水面から立ち上がって咲いてくれます、この可愛いねまん丸としたのが。こっちもね隣も咲いてくれてます。こっちはねちょっとアザミウマに結構やられてますね。でまだつぼみもあります。ほんとね花上がりもめちゃめちゃいいですし、まあそこまでまあでかくなりますけどね、今のとかまあ30センチのちっちゃい、ね、100均のコンテナで育ててますけど、それなりにね咲いてくれてます。こっちはねそんな咲いてないですね。まあ熱帯するのね紫式部もめっちゃ咲いてます。これはねもう屋外越冬させてもう放置で植え替えも何もせずにあのまま咲いてくれてます。でこちらはねサイアムピンク2ですね、アゾク館交配種の。いやめっちゃ綺麗ですねこのショッキングピンクが。このね葉っぱの模様もかっこいいですよね。でもねまだつぼみもめっちゃあります、花上がり抜群です。熱帯水蓮のね血を受け継いでますねこの花上がりの良さは。サイアムピンク2ですね、めちゃめちゃ綺麗です。でサイアムパープル2はお休みですね相方の。でこれはねレディケリロゼアですね、レディケリロゼア、でこっちが姫水蓮のヘルボラですね、可愛いですね。姫水蓮チームですねこの辺は、チームかどうか分かんないですけどね、綺麗に咲いてます、可愛いですね。ヘルボラはこんな感じでちっちゃくて、これもね多分植え替えしてないやつですね、植え替えしなくても咲いてくれます。うわいっぱい咲いてますねこっちの、メインのね水蓮通りの方ですね。いやでもそうでもないか、いやでもこの辺はね結構咲いてますね。この辺ねまた後のお楽しみにしておきましょう。でこちらがねマニーレッドですね。いやめっちゃ綺麗、濃ゆい、この赤が濃いですね。これも30センチのねコンテナで育ててるのでそれほど大きくないんですけど、マニーレッドはねやっぱこのぐらいのねちっちゃめで咲かせた方が自分は好みですね。これ30センチの100均のコンテナでまだつぼみもあるんですけど、このぐらいの方がねなんか綺麗な気がしますね。このマニーレッドのねこの独特な花形が見れて、いやめっちゃ綺麗ですよね。だってこれこのねこういう赤がめっちゃ綺麗ですし、このねコンテナ30センチのねコンテナでも結構まだつぼみもありますし結構ね咲いてくれます。マニーレッドはねそこまで伸びるタイプじゃないので、まあ容器が小さくてもね多少咲いてくれるんですけど、土の量がねどっちかっていうと入った方が綺麗にね咲いてくれる印象です。じゃあね、マニーレッドじゃなくてマニーサイアムの方ですね。マニーサイアムはちょっとね半開きぐらいかな。そしてここからねメインのスイレン通りの方なんですけど、ピンクワンダがねちょっと半開きぐらいな感じですね。ここからね見ていきましょう。メインの通りですね、今週はねこの日は、どんぐらい咲いてるか楽しみですね。ピンクワンダー越しのね、こちら果たしてね今日は何輪咲いてるかね、また見ていきましょう。見た感じちょいちょい咲いてますよねちょいちょい。でこれがね今季から、あまあ去年の秋導入したサンファイアですね。でこれがでグレックス咲きそうですね、グレックスね見たいですねまた。でこちらがねピンクドーンですね、こっちはまあキメラ咲きじゃなくてね普通咲きですね。まあ先ほどねジャッカホンと比べてもらうとジャッカホンの方がやっぱね花弁数が多くてなんか、豪華な印象ですね。でこっちがサイアムニンフですね、こちらもサイアムニンフがこっちもね比較的綺麗に咲いてますね。若干アザミウマにやられて茶色くはなってますがね。でこちらがレモンメレンゲですね、こちらペリザブルイエローだと思ってたのが、レモンメレンゲですね。こっちのがね花弁がね丸みがあって、可愛い感じですよね。でもね八重咲きでこの花弁数がね多くてねめっちゃ綺麗ですよね。いやめちゃめちゃ綺麗です、レモンメレンゲですね。
いやこのね丸々としたね花弁がね可愛くて、八重咲きでねめちゃめちゃボリュームがあります。めちゃめちゃ綺麗です。めっちゃ綺麗ですね、レモンメレンゲで。こっちねちっちゃいんですけど咲いてますね。これもね赤が濃いんですよ。これエスカボークルですね。めちゃめちゃちっちゃいですけどねこれは多分ね植え替えのダメージと、まだ株がね多分そんな大きくないやつなんで、多分ねちっちゃく咲いてますね。エスカボークルですね。5月下旬に植え付けたやつなんでね、まだまだ本調子じゃないですが、赤がねめっちゃ濃くてねめっちゃ綺麗ですね。まだねつぼみも控えてるので、まだまだね咲いてくれそうですが、これもねまた濃い、どっちかというと濃いピンクっていうのはね濃い赤って感じなんですよね。またねタンクワンとかそっち系の色とはねちょっと違う感じですね。でこっちはレディケリロゼですねいっぱい咲いてます。本当にねこの姫スイレン花上がりがいいですね。でこちらがアーカンシエルですね。綺麗ですね。まだまだ綺麗に咲いてます。この独特なね花弁がいいですよね。このシャープな独特な花弁が綺麗です。このねピンクの葉っぱと相まって、いいですね。斑入りの葉っぱですね。でこっちがラズベリーなんですけど、これはもうちょっと終わりかけですね。終わりかけのラズベリーですが、こういういいですね。でこっちがね豪華なミスサイアムの二輪咲きですね。こっちの手前の方が開花初日かな、奥が2日目か3日目ぐらいだと思いますが、めっちゃ綺麗です。ミスサイアムです。サイヤもねほんとね綺麗ですよね。なかなかね立派な花咲かせてくれますし、この二輪咲きどうですか、なかなか豪華ですよね。ミスサイヤム二輪咲きを見ながら奥に、あれですね、ラズベリー、このねピンクの、やっぱラズベリーの方が濃ゆいですよね。このピンクがこうやって比べてみると、ミスサイヤでもこれ綺麗だな。ミスサイヤムまたね、ミスサイヤムはミスサイヤムで綺麗ですね。このアングルどうですか、この、ね、水面に映るミスサイヤムもいいですよね。めちゃめちゃ綺麗です。こっちから、いやいいなこのアングルしばしねミスサイヤムでねお楽しみください。これもね花弁数がねほんと多くてね綺麗ですね。そしてこちらがねチョンプレアンカーンですね。綺麗ですね。こちらもねめちゃめちゃ綺麗です。今までねアザミウマにやられてて、やっとねこの綺麗なね、状態で見れたかもしれないです。これもねシャープな花弁がめっちゃ綺麗ですよね。八重咲きでこのね優しいピンク色の、感じが、いやめっちゃ綺麗だな。チョンプレアンカーンですね。これもね去年の秋ぐらいに導入したので、花見るのはね今年が初めてなんですけど、いやめちゃめちゃ綺麗ですね。このピンクの八重咲きとシャープな花弁が、独特で綺麗です。花形もねちょっと平べったい感じの、イメージですかね。いや綺麗ですね。でこちらがハワイアンゴールドですね。いや立ち上がってますね、ハワイアンゴールド水面からめちゃめちゃ立ち上がってますよね。これがねまた目立つんですよ。で綺麗ですよね。こちらもねこのシャープな花弁がいいですよね。で葉っぱに隠れてるのがゴンネールですね。これもね綺麗ですね。この薄ピンクがほんと綺麗で、このグラデーションが、ピンクから外に行くにつれてこの白っぽくなっていく感じがね、綺麗ですね。ゴンネールですね。でこっちがね濃ゆいですね、オールモストブラックですね。こちらがオールモストブラックはねまたゴンネールと反対でね濃ゆいですね。このでもこれはあんま黒っぽくないけど、でもこっちと比べるとね黒っぽいですね。ゴンネール、オールモストブラック、どうですかこの色合い。いやこれちょうどいい並びで、並べましたね。この比較ができるので、オールモストブラックもねほんとね綺麗ですね、なかなか。そしてこちらがシャーレンストロンですね。これもね綺麗のでかい大輪で咲いてくれましたね。手と比べてみてもらうと分かると思いますが、これもね綺麗ですね。ほんとねめちゃめちゃでっかいですし、これね花上がりいいですね。シャーレンストロンめちゃめちゃね咲いてくれてる印象です。多分ね沈んでるつぼみもいっぱいあるのがね分かると思いますが、めちゃめちゃいいです。これが前の動画でねちょっと分かんないかもって言ってたんですけど、多分ねグルワールデュタンプルシュルロットでね合ってると思います。まあこの、品種名で、購入したんですけど、なんか開花した時なんかあれ違うかなと思ってたんですけど、多分ね、まあいろいろ多分環境とかによって結構花形変わったりするんで、多分それでねなんか違うかなと思ったけど、多分ね合ってると思います。
最近になってね、結構綺麗な花咲いて見たらね、あ、多分合ってるなっていうのが、確認できたんで、多分ね、あの長い名前のやつ合ってると思います。ちょっとね、まだ本領発揮じゃない花形なんですけどね、ここからね結構綺麗に咲いてくれたのもありますので、またね、後日動画で、紹介したいと思います。そしてですね、こちらマニーレッドもね咲いてますね。これはね多分大きく育ててる方なんですけど、こっちもね綺麗に咲いてくれてます。マニーレッドですね。そしてですね、多分前の動画でも紹介したと思うんですけど、こんな感じでね、今年植え付けたちっちゃめのスイレンたちがですね、めちゃめちゃ成長してきましたので、またね別の容器に移し替えてあげたいと思います。ニンフがもうつぼみも出てますね。こんな感じでサランラープ A4 月上旬植え付けですかな、もうこんなでかくなってますね。このねちっちゃかった苗がねどんどん成長してきてますので、ちょっとね狭そうだったので広い容器に移してあげます。こっちのニーフはですね、ニーフ D はね全然育ってないですね。こういう風にねやっぱね成長できない子もね出てきてしまうので、こんな感じで、あんまね、育ってきたらですねちょっと余裕を持って、広い容器に移してあげたりしてます。この子たちもねこれでより一層大きくなってくれればなと思います。本日も動画最後までご視聴いただき誠にありがとうございます。あとね、皆さんいつもコメントやグッドボタンありがとうございます。またね、ヤフオクでスイレンや水生植物購入してくださった方もありがとうございます。今もですね、ヤフオクで絶賛、販売中ですので、ぜひヤフオクで数のメダカスイレンビオトープ、検索してみてください。またね、ヤフオク以外では販売してないのって言われるんですけど、すいません、今現在はね、ヤフオクのみの販売になってますので、ご了承ください。来年からはね、もうちょっとね、他のとこで販売できればなと思ってますので、ぜひぜひ、楽しみにしててください。またね、インスタグラムや、ね、ツイッターで、購入者数連されたよっていうね、報告いただいてね、そちらもとっても嬉しいです。またね、何か開花したり成長報告ありましたらね、インスタやツイッターでね、投稿していただけると、こちらもね、とても嬉しいです。ではまた。